素晴らしい日本の猛攻、世界中の人たちに伝えたい。今日の動画はこちらです。はい、皆さんこんにちは。宮村和秀です。木工家宮村和秀、2回目お届けしたいと思います。今はですね、ちょっとコーヒータイムでお話できたらなと思います。ここら辺ちょっと影になるんですかね。あ、こんなのでいいですか。はい。前回はですね、ノコギリで、前回使ったノコギリというのはこちらですね。このノコギリです。これは見たら九寸でしたね。まあ、また尺言ってたかもしれない。まあ間違いだらけですわ。はい。九寸の横引きを使いました。こちらですね。横が横引き。それで木目に直角に切ったわけですね。今日はこのノコギリではなくて一つ大きい尺ですね。これがまあ尺のノコギリです。これの縦引きで木目にその沿ってですね、縦に切ります。まあ2箇所切れたらいいんですけども、まあ息が切れるのが先かもどっちかわからないんですけども、頑張ります。皆さんもリラックスしてくださいよ。で、前回もう一つあ、これも間違いだなと思うことがありまして、それは何を作るかっていうのが肝心なところでしたけども、お寿司をですね、こう、料理人の方が作られて、置かれる。その台なんですけどね、それをまたお客さんがそこからいただくっていう。で、これは、まな板ではないですね。まな板っていうのはこう、切るのでね、包丁で。そのために使う板なので、まあ、カッティングボードとか言うんですかね。まあ、そうではなくて、寿司。ですから、日本で言うと、小さいものをイメージする寿司下駄ですね。寿司下駄なんですけども、それまあ大きいものなんですけども、お客さんが、足はね、自分で作ると言っておられますので、下駄じゃないんですよ。で、何かっていうと、まあ、寿司板。寿司板かな。ということで、うちの妻と話してました。寿司ボードじゃないと。いや、でも和風だったら寿司板かなと僕も思うんですけども。まあ、もうこだわらないです。まあ、そういう板ですね。はい。まな板っていうのは、まあ、別にありました。こういう、この木で、この板で作るんですけどね。はい。まあまあ別です。はい。昨日、もう亡くなった方ですけども、以前最近ですけどね、亡くなられた高倉健さんの、YouTube を見てたんですけども、その中で子供かな、誰かが健さんのような役者にどうしたらなれるですかっていう質問をしてました。健さんが答えられてたんですけども、どのように答えられたかと、いい人と出会うことですって言われてましたね。いや、私もうその通りだと思います。一番はいい人との出会い、どこで出会うかわからないです。でも逆に自分がまあダメになっていくって言いますかね、まあ、その人間的にはもちろんダメになったらダメですけども、技術とかいろんな面でね、それもまた人間人との出会いっていうのも非常に大きいと私の経験で思いました。だから今はどうなのか、今はどうなのかと言いますと、非常にありがたいです。本当にこんな端くれみたいな私にこういう木工のお仕事でもね、与えてくださっている、そういう方、お客さんに本当に感謝します。お客さんと言いますか、もう一つのまあ何としてもお届けしたいという情熱を持っていく、まあそれがまあこれが手紙だとしたら、まあ恋文みたいなものですか。はい、そうですね。まあそんなもんですわ。それを一つ一つ作り上げていく、うん、そんな作品のよう、作品のようっていうか作品ですね。こんなことを考えられる方がおられるかもしれません。思われる方がね、
宮村さんそんな今の時代に手で切らんでいいやろってね、手のノコギリで。その通りですよ。スピードとか正確さとか言ったらもうその通りです。しかしそれで生み出すものって何かって言いますと、私のこの部屋の中ではもうその後ちょっと折れないぐらいの埃が出ます。はい、で埃と騒音ですね。でもこの木は青森ヒバはくしゃみなんか出ないのでアレルギーにならない、逆に治るかもしれないぐらいですから大丈夫なんですけども、私が木工、まあ、家具屋さんに勤めた時に工房でですね、その当時そこではニヤトウ、ニヤトウっていう木がありました。ナトウのことなのかなと思うんですけどね、マホガニーの代用品のようなものです。それをまあ切ったり、特にルーターマシーンでこう面を加工したりするともうくしゃみくしゃみで大変です。ですからみんな作業する人はもういちいちマスクできない、ここにマスク代わりにタオルを巻いてですね、鼻と口を隠してしていたものです。それでそしてそれの機械のによってその弊害ですかね、手の面ガンナでしたらそんなことないわけですけども、そういうマシンを使うとそうなります。そして夕方時分ですね、もう5時半ぐらいだったかな、就業時間が終わりがね、焦るわけです。そして疲れるわけです。そしたらそのこう高速回転で回ってるところで指を持っててしまうと、や指が何本も切断されるということを見てきました。ですから機械というのはいいんですけども、使い方間違うと非常に危険で怖さもあるわけですね。そしていつもずっと緊張感があります。使い方が全然違いますからね。手の子っていうのは前もお話ししましたけど、こう引いて切るんですね。引く動作なんです。押す時には力入れます、入れないんです。でもこれが電気の子、丸の子になると押して切るんです。ぐーっと自分を押していくわけです、自分でね。カンナもそうですね。電気手のカンナっていうのは日本のカンナ独特で引いて削るんです。でも電気カンナになるとひたすら押して削っていくわけですね。それはもう卓上になっても据え付けになってもみんな同じです。押して使うようになります。だから日本の道具独特なのは本当に刺身でもね、こう、包丁使いでも引いて切るんですね。そういうふうに刃がこうなってるのかなと思うんですけどね、引いて切るように。でも押しても切れるんですけど包丁は。でも大工道具の手の道具は特に引いて切る。そのことを少しでも押し、ね、まあご存じだと思いますけど、私が大工になって修行してた時代に一番最初にこれしなさいって言われたのがノコギリでした。ノコギリでなんか角材を、切るんですけども、全然はかどらなかったです。お前何しとんだよ言われました。どうやって切るのかも知らないですよ、教えてもらえないから。見よう見まねですね。そこから見よう見まねでしたね。そしてノコギリぐらいしんどいのないと思いました。まあカンナもそうですけどね。でも、特に今日する作業ですね、この縦引きで引く、縦引きですね、こちらのね、これがハードなわけですね。まあそれで考えるわけですよ、手の道具しかないから。丸の子だったら、まあ丸の子はまあ悲鳴上げてても使うわけですけども、電気でね、スイッチさえもう離さないでこう、わできゃもうね、そこがどんだけ木の跡で焼けてても黒になってもへちゃらですよ、まあ、煙吹いてても大丈夫です、はい。まあ、そういう感じなんですけども、手だともう息が切れてくるから、なんとか刃を切れるようにしたい。そしたら、やっぱりいい鋼でいい職人さんが作ったものがいいわけです。早く切れ、早く降りるのでね。そしてきちっと目立てして使おうと、そういう時代だったわけです。しかしそれが替え刃になり、今はなってしまっているので、まあ、替え刃ですから切れなくなったら替えればいいんだと。ですから粗いですね、仕事が。そしてこういう大きなものをもう切ろうとするときはもう定規当てて精密丸の子でラインに沿って引けばいいんだと。そのね、板から定規から離さなかったらもういいんだと。だから作業をするときに考えることが全然違うんですよ。いかにして切ろうとするか、
それとも定規から離さないで作業しようかって、もうこの作業が全然違うんです。これを切って手で切るときにお客さんの顔を思い浮かべて、あ、なんとかこれ作り上げるんだと思って作っていくのと、あ、えらい埃やだ、どないしようかなと思って作るのとは違うんですね。失敗することも同じようにあります。二度手間になるときもあります。それではいいというか、それも焦りますけども、そのときね。でもやっぱりやり遂げようという思いっていうのは、あの手仕事の方かなと私は思います。はい、ではこれ一人でしてますのでね、まあ、今回からあの15分縛りがなくなって、 YouTube で私はの、うん、その延長できるようになったので、まあ、こうやってちょっと余裕かなと時間的にはですね思ってます。でも一人なのでいろいろアングルを変えたり今からしますので、またよろしくお願いします。まあ、見とってください。はい、これでですね、今度角度を変えて、ここにこのありますね、これが今回あの目的の、うん、そこで切ろうという目的のラインですね。まあ2箇所それをしてるんですけども、2箇所切れるかどうか、そこまでいけるかどうか、それより前に行き上げるかわからないです。で、前回思ったんですけども、非常にこのノコの音が、しましてね、その時喋ってると声が入らないということに気づきましたので、どうしたもんかなとは思っておりますけども。では切っていきますね。ここにこうあります。ここ耳ですね。耳から鼻外してこう切ります。なるべく大きく取りたいんですけども、この白田、この部分はもう取らないといけないので、まあここがいいかなということで切りますね。この刃は私が20年ぐらい前に自分でヤスリで目立てしました。それ以来です。よし、いきますね。上に乗って、うん、最初にね、あの道をつけるんです。その時までは片手であの静かに切ってます。本当は両手使いたいんですけど、よし。カメラも揺れてるかもしれない。あの、もちろん作業台の上には置いてないんですよ。下の畳の上に置いてるんですよね。ここ畳なんですよ、下。ここは室なんですよ。このライン半分以上は来ましたね。はい、半分以上来たところです。あの片木言われる、いわゆる家具を作る時の板、あの7とかそういう場合、もっとこれ締まってくるんですね。でもこれはそんなふうに締め付けてこないです。おとなしいですね。暴れない。もっと締め付けるかなと思ったんですけど、大丈夫です。よっしゃ、持って、乗ります。今度は両手で。ちょっと勢いがついてきました。すっごくいい香りがします。終わり部分に来ました。なんか私はしたことないですけど、マグロの解体だ。これを最後引き切るだけに、ね、落とさない。はい、まあ切断面こんな見えるかな。あ、映らないかな。
こんな感じですね。はい、こちら置いておきますね。よし、じゃあこれで片方が切れた。もう片方これですね。このラインですね、これですね。これを切るわけですけども、うん、そしたらちょっとこれガタッとするかな。よし、じゃあいきますね。やはりもう上上がってどうか。あ、ちょっともうちょっと高いとかね。下の林業を切ってしまいます。この時あの直角何も毛がいてませんけども勘です。直角に切ってます。この方向はね。よいしょ、こうやって道を最初つけてます。今回はちょっと前回より締まる感じがしますけど、ところは木に優しく、あと300年以上経ってるわけですからね。はい、木の方が年上です。経験をたくさんしてる。冬の雪の中に育ってる、そういう木ですね。そういうところで育つからいい木になる。人間いい木になると偉いになります。高飛車になって。よし、こっちの方がちょっと切るのが難しい。やっぱりあの目があるんですよね。噛んできます。だいぶ動かなくなってくる。こういう時はこれも閉まって動かないです。もう一遍切る。よく入れ直して、だから動いてきました。さっきの場合とえら違いです。これは、まあ、こういうのは当たり前ですね。引き直して引き直して引き直して動くようにする。それも手でするからね。加減が自分でできるんです。電気がかかると勝手に回ってますからね。スピード加減はできないです。人間自分がするから自由自在です。どの加減で動かすか。噛んでくると動きが自由にいかないので、どうしても歯が曲がるやつ、歯が曲がるとか言うこと聞かんでるので、進み通り切れなくなる場合がある。この角度を保って歯が、残歯が動くように保ちます。そうしないと、歯が挟まって、歯を、木材が挟むんですね。もうやめてやめて、今。力強く動かせる。最初切り始めから非常に難しかったですね。よし、ちょっと降りますね。
アートが変わる。こう立てないというのは難しい。立てていこうと思うと、体の肩の線ぐらいまで、のこのお尻のとこを持って、肩の、まあ、こののこだと、これがのこだとしますとですね、ここのどこを今持ってます。そして、上に突き上げるような感じで引いてます。ちょっとそこは捨てないですけど。まあ、隅ばっかり映してても、あれですから、ちょっと変えましょうか。はい。どんな感じで、のこぎり刺さったままです。はい。どんな感じで引いても、こんな感じで引いても。こういう感じですね。で、ちょっと乗って、こうやってすると、こういう最後のフィニッシュも、最後ですね。もうちょっと、前に行こうか。あ、後ろや。こんな感じか。もっと後ろ。こういう感じ。馬で隅の上をきちっとつけてます。ほとんどキリコで見えなくなる。よいしょ、これで降りて、もうちょっと上上げようか。まあ一人撮りですからね。よいしょ。でも2箇所今日の目標切るというのは達成できそうですけど、でも角度が変わると顎が動かなくなる。挟んでね、いろんな力が入ってます。よいしょ、まだいけます。よし、切れました。よいしょ。これでちょっとアングルを変えますね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。うっ。あれ。あ、ここか。これですね。ちょっと上すぎるかな。お待ち遠さまでした。はあ、切ることができました。このノコギリですね、尺のノコで、今回ですね、最初カットしたのがこの面ですね。これこの面をカットしました。そして今のあーしょこっち側ですけど、でこれこういうこんな、あ、見えるかな、これ光るね、こういうものなんですけど、はい、あと、そうですね、あとの作業はですね、ちょっともうちょっと下げますね。あとの作業はこれからですね。これからがまあ仕上げていくわけですけど、ノコギリっていうのは仕上げ作業じゃないんでね、今のようにこう落としていくわけですね、こういうところね。でこの次からカンナ掛けですね。このノコはこれで、まあ、おしまいです。こういう四角形じゃなくて少し斜めのところがあります。で、今の切った切断面、そうしたところをあのカンナで削るかもしれないし、裏側ですね、木には表と裏がありまして、日本建築なんかでは表側を表に人の見えるように出すというのがイメージ的なんですけども、ヨーロッパのそうしたいわゆる家具はテーブルでもそうですけども木裏という方を上にして使うことが多いです。まあそのこっちは裏ですね。これが表、逆だ。はい、
まあ、それはもう綺麗な方というふうに考えるかなと思っております。綺麗な方を表に出すということですね。それにはまあいろんな観があるんですよね。まあ、今度私がオリジナルで作っていく観はここで作られているものですね。この常三郎で作っているこれは福寿院という観ですけども、これはもう30年ぐらい前の観です。まあ、これで削れるかどれで削れるか分からないんですけど、まあ、いろいろ観があります。それで、まあ、していこうと思っておりますので、また次回ですね、よろしくお願いします。土曜日の予定です。毎週土曜日の公開予定ですね。チャンネル登録またよろしくお願いします。もうパソコンでね、こんなチャンネル登録よろしくお願いします。そういう加工はちょっとしなくても、もう言った方がいいなと、お願いした方がいいなと思ってますので、またよろしくお願いします。一人でこう撮影してますのでね、いろいろ見苦しい点もあるかもしれませんけど、また懲りずにめげずに見てください。はい、心を込めて作っていきたいと思っておりますので、仕上がりまでどうぞよろしく。ありがとうございました。